1回でスタートしました。並んでいるボルトが抜け出した。早くもボルトが抜け出した。ゲイが追いつくか。ゲイが追っている。ゲイが追っている。しかしボルト逃げ切った。金メダル9秒58、速攻タイム9秒58、追い風 0.9 メートル、正式タイムウサイン・ボルト9秒58、世界新記録誕生。